一度パスワードを入力してみるんだ。依頼人で水谷由紀乃さん、恋人の久保健介から DV とストーキングを受けている。お父さんがチャットで相談を受ける約束をしていた。それなのに急にアイドルの沖野陽子さんのライブに出かけてしまって、私がチャットすることに。米花マンションの301号室。ああ、あそこ。今日はなんだか嫌な予感がします。来て、久保よ。水谷さん、絶対出しちゃダメですよ。警察に電話しますね。ダメ、そんなことしたらどんな仕返しされるか。じゃあどうすればいいんですか。水谷さん、出ちゃダメですよ。やめて。言えられると思ってんのか。水谷さん、助けて。チャットをしている最中に水谷由紀乃さんがその久保って男に襲われたのね。久保の風貌は？いや、それは画面には映らなかったから。映らなかった？
じゃあ犯人の顔はもちろん、何が起こったかも見てないの？でもやめて久保さんっていう彼女の悲鳴を聞きました。ゴミ箱の中に捨ててありました。ああこの人です。この人が久保です。ん？だって見てないんでしょ。この人とゲンガーホールでぶつかったんです。すいません、何度も暴力を振るわれたって聞いてたし、もしかしてこの人に殺されたのかも。少量の血痕があるだけじゃ殺人事件だって断定できないのよ。そんな、男女関係のもつれでしょ。新一、何か言ってよ。彼女は本当にここでチャットをしていたのかな。え、どういう意味？チャットソフトが起動していない。チャットの最中に襲われたのなら、ランがいたネットカフェが映り続けているはずだろう。なるほど。水谷さんは絶対この部屋にいたよ。この赤いカーテン、水谷さんの後ろに見えたんだから、間違いない。ラン、この久保って人とぶつかった時、他に誰かいたか？うん、一人だった。ランの言う通り、水谷さんがここで久保さんに襲われたのなら、彼女はおそらくこのマンションのどこかにいるはずです。彼女はおそらくこのマンションのどこかにいるはずです。事件が起きたのが8時16分。水谷さん、助けて。ランがここに到着したのが8時31分。その間わずか15分。水谷さんがたとえ小柄でも、犯人が一人で15分の間に拉致監禁、もしくは遺体を背負って移動できる距離は知れています。しかもその間にマンションから外に出たのはその男性のみで、彼女を運んだ様子がないことが監視カメラでも確認できています。水谷さんを助けてください。今なら間に合うかも。佐藤刑事、マンション全室チェックするわよ。はい。しかし水谷幸乃さんの姿はどこにもなかった。そして6時間後、事件は全く別の展開を見せた。水谷幸乃さんが埼玉のウィークリーマンションの一室で死体で発見される。死体発見は午前2時ごろ、管理人が見回り中にドアがわずかに開いてることに気づき事件が発覚。死体の状況から死亡推定時刻は午後8時から8時30分。まさに私とチャットしていた時間です。死因は鋭利な刃物で腹部を刺されたことによる失血死。ラグには大量の血液が染み込んでいて、この場所で刺殺されたと埼玉県警は見ているようよ。ここで殺された？そんなわけありません。水谷さんはベイカマンションで私とチャットしてたんですから。ラン、ああそうそう、ここよ。水谷さんがいたのはこれはここだよ。え、ベイカマンションでもここでもチャット上は同じ背景が映る仕掛けになっていたんだ。どういうこと？つまり水谷さんが実際にベイカマンションとこの埼玉のマンションのどちらでチャットをしていたのかわからないってことだ。でもこの現場の状況から見て、ここで殺されたと見るのが順当ね。鑑識の結果、この血痕は水谷幸乃さんのものと判明してるし。彼女がこの部屋にいたなら久保さんの犯行という線は消える。してよ、彼女はやめて久保さんって叫んだのよ。埼玉のこの部屋からベイカマンションまで約120キロ、車でも3時間かかる。ここで彼女を殺害し、15分後にベイカマンションの玄関ホールでランとぶつかるなんてことは物理的に不可能だ。久保が犯人じゃないなんて、私の聞き間違いなの？佐藤刑事、
被害者名義のパスポートと本日付の搭乗券が発見されました。ありがとう。6時25分発シンガポール行き、チケットは片道か。久保から逃げ出して人生やり直すつもりだったのかな。工藤君、何か気になった？海外へ逃げるまでの間、久保さんから身を隠すためにここに滞在したんだとしても、彼女はどうしてここをベーカーマンションと同じインテリアにしたんでしょうか。このウィークリーマンションはいつ頃から借りられてるんです？管理人によると1週間前水谷由紀乃さんがネットで予約したそうよ。ネットで予約？1週間前。そうだ、私家でこれを見つけたの。これは、確かに安いわね。キャベツ。あ、ほんと。違います、こっち。あ、7月20日水谷由紀乃から電話相談、ストーカー、DV 被害、22日午後9時半チャットで1時間も喋る、24日午後7時久保が怖いと彼女が泣く、チャットで泣かれても肩抱けずに歯がゆい。次回は27日午後8時チャットで。これ毛利探偵のメモね。彼女が初めておっちゃんに相談したのは7月20日ちょうど1週間前だ。そもそも彼女は探偵のおっちゃんに何を依頼したかったんだろう。ユキア、ユキア、ちょっと待ってください。ユキア、ユキア、待たないでください。ユキノが本当に殺されたんですか？一体誰がこんな。久保圭介さん、あなた水谷由紀乃さんとの間に別れ話持ち上がってましたよね。俺を疑ってるんですか？俺は彼女を愛してた。嘘よ、あなた彼女に暴力振れたでしょ。彼女顔に怪我してたみたいだし、私やめてくださいっていう彼女の悲鳴も聞いたのよ。嘘じゃない、被害者は俺の方なんだ。彼女はもともと証券会社の担当者で、俺は彼女に金も騙し取られてた。調べてくれれば分かる。嘘よ、彼女あなたにつけられてるとも言ってた。このウィークリーマンションを知ってること自体あなたがストーカーだって証拠よ。ユキノをつけてたのは本当だ。俺の口座から6000万がきれいに消えたんだからな。どうにか取り返そうと彼女を探っていて、この部屋の存在も5日前に知ったんだ。午後8時半頃あなたベーカーマンションにいましたよね。何してたの？だから金の話をしに行ったんだよ。彼女が謝ってくれさえすれば許そうと思って、本当に愛してたんだ。水谷さんには会えたんですか？不在でした。だから仕方なく帰ろうとした時、玄関ホールでこの子とぶつかったんです。嘘よ、あなたが彼女を殺したのよ。俺に犯行が不可能なのは君が一番よく知ってるじゃないか。超能力よ、きっと超能力で瞬間移動でも知ったんでしょ。何言ってんだよ。水谷由紀乃さんに他に付き合っていた男性がいたということはありえますか？いたかもしれません。三角関係だったってことですか？どうしてそう思うんですか？だって彼女美人だし、久保さんの線が消えた今他に男性がいて恨まれていた可能性を考えるのが自然でしょう。全く別の男、全く別。存在するってことか。ん？何か分かったの？真一、教えてよ。たった一つの真実、それは三角関係だ。あー、何それ、犯人は誰なのよ。
犯人は。久保さんはお帰りください。ご自宅はどちらですか。まとい岩だけど。2時間ぐらいかかりますね。後から送ってあげてください。新一、絶対この人が犯人なのよ。真実が三角関係って一体どういうこと。2つだけじゃ成立しねえってことだ。え、何よ、事件とどういう関係があるの教えてよ。何もチャットで話さなくてもいいじゃないか。いや、実は出たんです、現場から指紋が。奇跡的に水谷幸乃さんの衣服から取れたそうです。それで恐縮ですが、あなたの指紋じゃないことを確認させてもらいたいんです。それからラグに書きかけの文字のようなものがありまして、水谷さんが何を書こうとしたのか心当たりはありませんか。写真に撮ったんでそれも見ていただきたいですし、これから刑事さんにそちらに行ってもらいたいと思います。そうですね、2時間ばかり待っていただけますか。わかった、待ってます。ちょっと早く着きすぎちゃいましたかね。どうして。あなたと同じようにやっただけですよ。犯人はあなたですね、久保健介さん。どういうこと。埼玉のウィークリーマンションのドアの色は黄緑色でした。だから僕が黄緑のドアの前に立っているのを見て、久保さんは僕がまだ埼玉のウィークリーマンションにいると簡単に信じ込んだんです。でも本当はすぐ近くにいたのに。脳は一番印象的な色や形をまず記憶しますからね。工藤君、ちゃんと説明して。水谷さんが殺されたのが埼玉のウィークリーマンションなら、殺害時刻の15分後にベーカマンションにいた久保さんには犯行は不可能です。ウィークリーマンションからベーカマンションまで車でも3時間かかるわね。彼女は実はベーカマンションから15分圏内のどこかで殺されたんです。つまりこういうことです。おっ、ランちゃん、今どっちにいるの。埼玉のウィークリーマンション、それともベーカマンション。どちらでもないです。え、第三の部屋があったんですよ。ここであなたは彼女を殺したんですよね、久保さん。ここも同じインテリア。ええ、つまりチャット上同一に見える部屋が3箇所あったということです。何のためにそんなことを。確かに水谷さんはあなたから6000万円を騙し取った。さらにあなたに殺害され行方不明になったふりをし海外逃亡しようという計画を立てました。あいつはひどい女なんだ。彼女は自分があなたに殺されそうな状況だということを証言してもらうため、おっちゃんにストーカーの相談をしたんです。肝心のおっちゃんはライブに行っちまったけど。じゃあ私が聞いた彼女の悲鳴は何だったの。これだよ。やめて。
この録音はおそらく久保さんが実際に水谷さんの部屋に怒鳴り込んだ時に録音したんだろう。全て誤解なのよ。やめて、やめて。逃げられると思ってんのか。うっくりしやがって。それを再生させランに聞かせ。水谷さん、出ちゃダメですよ。やめた。うっくりしやがって。しやがってこの野郎。水谷さんランとのチャットの最中に襲われたかのように信じ込ませたんだ。俺はあの女にはめられたんだ。じゃあ DV なんてなかったんですね。でも新一はどうして自作自演だって分かったの？ああ、それはガーゼだよ。彼女顔に怪我してるみたいだったし。でも殺された彼女の顔には傷なんてなかったからね。私完全に騙されてたんだ。ああ、米華マンションに駆けつけた俺たちが見た結婚や争った後は。彼女があらかじめ仕込んでおいたものだろうな。しかし彼女を見張っていたあなたは彼女の偽装工作も彼女が第三の部屋に移動してランとチャットしているのも全て見ていた。あなたにバレていると知らない彼女は計画通りにランを米華マンションまで駆けつけさせ、その間に空港に向かおうとした。しかし手を返せばいいんでしょ。持っていきなさいよ。あんたなんかね、金くらいなきゃ女に持てない。あなたに殺されたんですよ。ここで殺されたのに埼玉のウィークリーマンションで発見されたのはどうして？水谷さんはウィークリーマンション何のために借りたの？ウィークリーマンションを借りたのは水谷さんじゃない、あなたです。彼女の逃亡計画を知ったあなたが水谷さんの名義で借りたんだ。ネットの匿名性を利用してね。そしてインテリアを米華マンションと同じように前もってセッティングしておいた。そして第三の部屋で水谷さんを殺害した後、久保さんは米華マンションに向かいます。彼女の自作自演のせいで米華マンションまで駆けつけたランと鉢合わせするためにね。そこで目撃証言を作っておいてから久保さんはここに戻り、死体とパソコンを埼玉のウィークリーマンションまで運んだんです。ああ、そうすれば水谷さんは埼玉のウィークリーマンションでチャットをしている最中に殺されたように見え、米華マンションに現れた久保さんに犯行は不可能となる。そう、久保さんは水谷さんの逃亡計画を利用した完全犯罪を企てたんです。計画は完璧だったのにな。どうしてこの部屋の存在がバレたんだ？ラグですよ。ラグ？埼玉のウィークリーマンションに敷かれていたラグには大量の血液が染み込んでいました。でもラグ以外の壁や床にはどこにも血は飛んでいなかった。考えられる理由はただ一つ、犯行は別の場所で行われていたんです。遺体には運ばれた形跡はなかったような。遺体だけは運んだんじゃない、ラグも運んだんだ。この第三の部屋からね。
この部分ラグとつなぎ合わせると僕にはくの字に見えるんです。あなたが犯人だと訴える水谷さんのダイイングメッセージにね。くそ、完璧な計画だったのに。たとえ3つ目の部屋の存在に気づけたとしてもマンションなんか腐るほどあるじゃないか。どうやってこの部屋を突き止めた？簡単ですよ。彼女が殺害されたのが午後8時16分、蘭がベーカマンションであなたを目撃したのが8時31分。あなたが第三の部屋で水谷さんを殺害したと仮定すると、その第三の部屋はベーカマンションから15分圏内にあるはずです。さらに死体を処理し、おっ、アリバイ工作にかかる時間は検証すると合計で3時間10分でした。つまり死体が発見されたのが6時間後なので、移動にかけられる時間は2時間50分までです。となると埼玉のウィークリーマンションから2時間50分の縁と、かつ米花マンションから15分の縁はこのように交差します。この2つの縁が重なった部分に第3の部屋があるはずです。しかもそれを拡大してみると、ここに池があって、賃貸マンションはこのマンション1軒しかありません。俺は悪くない、全然悪くない。悪いのはあの女なんだ。俺は彼女のことを心から愛してただけなんだよ。つもりなんかなかったんだ。彼女の裏切りを知って劇場に駆られた末の突発的な犯行というならまだしも、久保さん、あなたは冷静に完全犯罪計画を練って用意周到にウィークリーマンションまで借りている、あり余る殺意を持って彼女を殺害したんです。言い逃れはできませんよ。二人の騙し合いに利用されてただけなんだ。愛がと輝く星のように。なあ、助けて、しんいち。ありがとう、きっと強くなくて、君のように輝くから、今思いを。君の熱い口づけ。エレベーターで降りていった社長を僕がいつどうやって射殺できたか説明してくれよ。名探偵君、話って何なの？俺、蘭のこと。プロポーズ？